寝てます。動きます。うん？あれいつの間に戻ってきたの？それ以上の風がちょっと吹いてないっていうのはありましたけど、まあでも十分面白かったですね。いつの間に戻ってきたの？2位に入りましたから。さあということで現在4位。2位の人が増えてるからね。コートを正面か。正面みたいなところ。さっき正面見てた話で殴ったね。いや殴ったよ。前の親父にも殴られたことないのに複雑な家庭。お前の家庭関係知らんが。詳しな違うわ。アース製薬さんのスッキリってのがあるのよ。このスッキリやねんけど、この液残りせえへん。ボトルが上に設置されてんねん。されてんねん。ほんでね、このトイレのスッキリ、最後の一滴まで無駄にならない。ならない。だからぜひ置いてください。旅立ちの日にか。旅立ちの日みたいなとんが殴ったね。殴ったよ。ひいばあちゃんにも殴られたことないのにみんなないねん。もうええわ。ボトルが上、液残りゼロで香り続くアーストイレのスッキリ。 CCI で働く研究員適当健一。その名の通り仕事ぶりが適当である。だがひとたび研究モードに入るとスーパー研究員滝藤健一になるのだ。科学は世のため、人のため。あれ CCI。 M1 グランプリヤオ。今年も大反省会。漫才の達人ですがプロ目線でネタを解説。濱家がこのアーム最後設定を覆してったんですよ。夢みたいな勝ち方、これがまさに M1 だなってこれまでの記録を9秒更新しての見事な優勝となりました。